はい、クラチャンネルです。今日は先日行った JB トップ50第1戦野村ダムの上位5人の選手のインタビューを統一取ってきましたので、アップしてみようかなと思います。5人の方のインタビューなので少し長い感じにはなってますけども、もしよかったらあの暇の方は見てもらって、今後の皆さんのバスフィッシングに役に立てばいいなと思ってアップしています。長いですけども、暇な方は見て楽しんでいただければなと思います。では旬的、旬的、ライトテキサス、ライトテキサス、ね、ちょうど僕オークションやってたんですけど、はい、すごいな、こう黒田選手の出したオークション、はい、レートの、ファットリップの3インチのパッケージの中にシャットを入れて、まだ一本も入ってなかったんですよ。そう、すいません。はい、オークションだったんですが、はいはい、まあ、それぐらい使ったという、はい、そのぐらいもう本当に、はい、あの手持ちが不安になるぐらい使って、はい、まあ、あとカットテールの、はい、エコカットテール4インチと、はいはい、まあ、気分で使い分けてました、はい、まあ、あとは、前半は、初日に1本だけ一番いいの釣ったのはスイムジグ。武田君のスイムジグ。はい、バレティスイマー、はい、でしょ、はい。で、1本だけやっぱ、それはメスで。1キロぐらいのが釣れました。で、それ以外は基本的にもう、ライトテキサスを売っていくって感じ。それはカバーに売ってる感じですか？オープンです。皆さんがミドストやったり、はい、ジグヘッドワッキー落としてるようなところにリアクションで落としてるような、はい、なるほど、はい、何メーターぐらいまで狙ってるイメージなんですかね？深くて5ぐらいですね、はい、じゃあもうピッと入れて、はい、もう本当にピッチングかショートキャストで入れてすぐ回収っていう感じでやってったんですが、はい、昨日からサイズがもう全然伸びず、はいはい、5本釣っても2キロいかないぐらいで、はい、これはまずいなと思って、何かしようと思って、こんな状況って何だったかなって思い出した時に、はい、チップ、全域にあると思うんですけど、はいはい、あの浮き込みはやっぱ釣れるよな、どのリザーバーもあるわと思って、はい、そっから、乱眼をして、はい、やっぱインレット周りに多いんですよね、どうしても。そうですね。はい。はい、で、水温はもう本当に4度とか5度とか多分メインウォーターより低いんですけど、はい、テキサスを打ってって、最初は普通のホグ系のワームで打ったんですけど、はい、2発連続でキロぐらいのがミスりまして、はい、おお、これは何かが合ってないと思いまして、はい、ちょっとでも扁平なワーム、まあ、多分、はい、水温が低くて食い込みが弱いんじゃないかということを思って、はい、少しでも扁平なワーム、はい、ないかなと思ったら、ドライブビーバー、はいはいはい、があって、まああれちょっと薄いんですよね。はい、で、ひょっとしたらこれだったら食い込むかなと思ったら、はい、案の定やっぱり1500ぐらいのが昨日釣れて、はい、ギリギリ3キロ。なるほどですね。はい、で、今日は終始それです。インレットだけ回りました。なるほど。はい、で、今日はもうこれそれで5本揃えたんですか？そうですね。はい。で、今日もやっぱり、とは言ってもミスが何回かあったので、ちょっと惜しい感じではあったんですが、はい。はい、やりきった感じです。言うなら、こう、全域に確かに、その、浮き込みがあったんですけど、はい、基本的にはインレット周りだけをランダムに。そうですね。もう本当にインレットだけです。なので、非常に忙しい釣りでした、一日。奥だけやって、またすぐ出て、何回も入り直すみたいな感じで、はい。はい、やっていった一日でした。いや、素晴らしいです。3日間その展開を変えて釣っていった人たちが多分ここに残ってると思うんですけど、はい、素晴らしい結果だと思います。はい、はい、ありがとうございます。おめでとうございます。5位の黒田選手でした。よろしくお願いします。はい、続きまして第4位、高山選手、ウェイトの方がですね、初日 4096g、 2日目 2124g、 そして3日目が 4168g と、2日目だけちょっと落ちてましたけど、初めての表彰台ですよね。そうですね、表彰台は初めてです。緊張してますか？ちょっと緊張してます。すごい緊張してそうな顔してます。すごく予想外だったんで。そうなんですか？緊張してます。でもなんかホームが亀山ダム。そうですね、はい、なかなかこう得意なロケーションではありました。いや、ちょっと僕のスタイルにあんまり合わないかなっていう気はしたんですね、第一印象として。はい、まあ、ただ、まあ、なんとか、はい、3日間釣りすることができたかなと
なるほどですね、はい、じゃあちょっと簡単にそのエリアであったり釣り方を教えてください、はい僕も3日間、釣り方はもうバラバラです、はい、で初日に関しては、ジグヘッドの2つと、中層のスイミングですね、はい、でこれでエリアは下流をメインに、やりました。ルアーは何を使うんですか？ルアーはですね、32分の1オンスのジグヘッドに、はいエコアライブシャント、はいこれをセットして、まあ、ボートのスレスレを引いてくると、はい、でレンジ的には、そうですね、何十センチという浅いところから、はい2メーターぐらいまで、はい、浅いところに関しては時々ベイトが入るので、はいベイトが入ったタイミングでそういうレンジを投げると、はい、で基本的には深いもう見えなくなるレンジを引っ張ってくるっていう感じで初日はやりきったんですけども、はいただ問題は2日目でしたね。そうですね、2日目から一気に気温も10度以上下がって水温も3度4度も落ちましたからね、で初日やっぱりその釣りすごく良かったのでもう全てそのジグヘッドで撮ってたの で、はい、で2日目 も当然これで行くぞという感じでやったんですけども、まあ、開始5分ぐらいで1バイトあったんですけど、はいまあ、やっぱりバレてしまって、はい、これなんか合ってないなっていう気がその1バイトでちょっと感じておりまして、はい、変えなきゃいけないなと思いつつもやっぱり前日の感触がすごく良かったんで、はい、なかなか変えられなくて、はい、ただまあちょっと深いところに魚探に移ったりもするので、はいそういう魚を、ジグヘッドやめて、はいダウンショットにして、はいボトムにしっかりつけて、はい、1匹ずつ間引いていくという感じですかね、はい、でもうとにかく昨日は苦しくて、はい、12時半まで揃わなくてで12時半でようやく 300g ぐらいのでリミット達成という感じで、はいで昨日は入れ替えもなしっていう展開だったんです、ね、じゃあ結構その、まあ、気温の変化は激しかったんですけども、はい、基本的にはこうプラマを置く人が皆さん多分数よく釣れるなとその中でサイズを釣り分けるのがすごく難しいなっていうような状況だったと思うんですけど昨日はその5本でも、まあ、まだそうですねで、まあ、僕の中でのサイズの釣り分けっていうのは今回は、ボトムにルアーをつけるかつけないかはいこれで釣り分けてました、はいまあ、ちょっとプリメスっぽいのが、まあ、基本的にはちっちゃいのも食っちゃうんですけど、はいルアーをボトムにくっつけないと、少し大きいのが釣れてくるかなっていう印象で、はいボトムにつけちゃうともうとにかく小さいものが入れ食いなので、まあ、なるべく小さいのを避けて釣るために、中層スイミングっていうのを選んだんですけども、はいまあ、何せ2日目全く気なくなったので、はい今朝3日目ですね、はい、これどうしたもんかなと考えに考えたんですが、今日選んだのは、初日と2日目の釣りはもう全て捨てて、はいテトラですね、この下流側、行くと左側にあるんですけども、はいはい、箇所だけあるテトラですね、ここにですね、はい、もう、スタートから帰着まで、はいはい、ずーっと張り付きまして、よくその切り替えになりましたね、はい、おそらくイメージなんですけど、はいまあ、夜の間にこの上流の界隈から下がってあのテトラの中に入ってるのがいるんじゃないかなという冷え込んでるようなイメージ で向かったんですけど、はいまあ、開始そうです、ね、5投目ぐらいでバイトが出まして、はいまあ、これいけるかなっていう感じがして、はいまあ、ひたすらやり続けてたら、今日はまあ1900のイカフィッシュも入って、はい1回入れ替えもできてと、はい、ちなみにその消波ブロックは何でこれはですね、ルアー2種類使いまして、はい、1個はネコリグです、はい、OSP さんのエコドライブクローラー 4.5 インチ、はいこれをベイトフィネスで売っていって、進化は 0.9g、はい、あ、ごめんなさい、16分の1なんですよ ね、 ね、 0.9g で売ったのすげえなと思いましたね 1.8g ですね、はい、で、これだけだとちょっと足らないので、はいフローシャット、はいこれも、ベイトで投げられる、タイプ2、はい、深い方です、ねはいはいこれでテトラに当てながら引いてくると、はいこの2種類です、はい、なるほどですね、はい、これで以上、はい、素晴らしいですね、でもその最終日切り替えて4キロ釣ってくれてるのは、はいじゃあ次戦もまた表彰台からありがとうございます。頑張ってください。はい、第4位の高山選手でした。はい、怒ってますか？いや、怒ってないですか？じゃあ行きましょう。はい、3位の川口選手、初日が3784グラム。2日目もうすごいですね。
ずば抜けて6055グラム、そして今日がちょっと苦しい展開の708グラムと、はい、どんな釣りされてたんですか。初日が結構キー、はい、実はなりまして、初日3700なんですけど、はい、5匹しか釣れなかったんです。はい、一番フライトでしたよね。一番だったんです、ね、で一番で、はい、実は49番目に引いて一番だったんです。一番最後なるほどですね。びっくりだったんですけど、これはもうネストやるしかないだろうということで、はい、ネストを取りに行って、はい、行ったんですけど、まあ雨、すごい雨でしたからと、はい、まあ、1匹はキャッチしたんですけど、はい、もう1匹は見えなくなっちゃったんで、はい、やめて、はい、レコーリング、まあ、プロ選考の、はい、0.9g のレコーリングで取りに行ったんですけど、実はこれプリクラからボコボコに釣れてたんです。へえ、僕プロ選考好きですけどなかなか釣れなかったですね。ね、スイミングです。ああ、僕の得意なやつです。なるほどですね、はい、で大体3メートル、4メートルぐらい、はい、壁に向かって、まあ、岸に向かって投げて横に引いてくるっていう釣り方で、はい、ボコボコだったんです、前の日まで、はい、だけど初日、はい、5匹しか釣れなくて、結局、はいはい、なんでだろうと思って、はい、もしかしてちょっとレンジが変わったかっていうのと、はい、そこでまあちょっとレコリングを、はい、レコリングは使うんだけどちょっと変えるっていうのと、はい、あとは本堂くんが朝僕の並びにいたんですけど、はい、僕が出てった後に、はい、でっかいの2匹釣ったんですね。初日ですか。初日ね、はいはい、それをメインの時隣の船だったのを見てて、はい、これ釣んなきゃ勝てねえなと思って、はいはい、ちょっとこれも考えなきゃいけないってことで、はい、まずその大きい魚は、はい、まあ、ダムサイドに向かって、はい、右側のちょっとブッシュがあって、護岸があるので、はいはい、ウェルフェンスから、あの公園みたいなのが続いていくところですね。はいはい、まあ、そこで、まあ、前日のプランの時に、はい、見に行った時に、まあ、やっぱり2キロぐらいのやつがこのブッシュの先端の方にこういるのが見えたんですよ、はい、2匹見たんです、はい、ネスト以外に、はい、まあ、これじゃねえのかと思って、はい、じゃあこれ撃つしかないだろうということで、モコリクローに、はい、すごいシンカーの6グラムを用意して、はい、初日はね、テキサスは、ね、用意してなかったんですよ、はいはい、で急遽用意して、はい、で、プロ選考は、はい、ちょっと浅くなったんじゃないのかなと、レンジが、あ、3から4ではなくて、もうちょっと浅いレンジなんじゃないかなということで、はい、まあ、台湾の、ね、コストレートっていう、はい、比重が軽いんですよ。あー、ゲイリーよりも比重が軽い、はい、でレールシンカーは同じ 0.9g なんですけど、こっちに変更して、はい、で2日目はまずはその大きいバスを取りたいと、はい、で、まあ、下流のダムサイドに行ったんですけど、はい、僕スタートが初日1番なんです、はい、そうですね、2日目は一番最後に、まあ、あの人入れないと、はい、入れないので、はい、左側にちょっとだけ物資あるんですね。壁みたいなスローが続いてちょこっとだけ入りましたね、はいはい、そのそこで300マイルをすぐ連れて、はい、やっぱいるじゃんって、はい、ちなみに僕の前では川辺さんが釣ってたんですけど、はい、ここで1000マイルぐらいの釣っていなかったですか。その見てなかった僕自分で精一杯自分が釣ったサイズはどのくらいだったんですか。ちょっとそれは普通にカバーを打ってるんですか。まあ外側ですね。あ、外側、ブッシュの外側に浮いてたのをイメージして外側打ったら、はい、まあ、一発で食ったっ、はい、まあでもね、まあ、ダムサイドのその右側、向かってって右側はやっぱりまだ開かないので打ちたいんだけど、はい、っていうだったらじゃあネコリグ打ちに行こうってことで、はい、であともう一個狙ったのはネコリグは主にやったのは道路だったんですよ。道路だったんですよ。ロードベッドってやつですね、はいはいはい、結構多いですもんね。まあ、あの野村でも多いのと、はい、まあ、野村でも結構急進なところが多いので、はい、まあ、スポーンするんだったら、はい、そのダムサイドのあたりか、ロードベッドしかないんだろうということで、はい、そこに入ってくるメスを釣るっていう、はい、それを、スイミングで、メコリングスイミングで取るっていう、はい、やり方で行って、だからこれことごとく、はい、まあ、ロードベッド1箇所につき1本ですけど、はい、まあ、1キロとか、はい、全肉とか釣れて、はい、で、まあ、昨日はそれがなんか5匹釣れちゃったっ。なるほどですね、はい、あとはあった、はい、ダムサイドの右側は、はい、みんながいなくなった頃に行って、はい、ブッシュの外側をこう打ってたんですけど、はい、釣れなかったんで、はい、外が釣れねえなら中だろうこういってあのチップの塊の方に投げたら、はい、1投目で、はい、1200g が釣れて、はいはい、残り黒に、もう
引きまくったわけですね、今のところで。はい、でも、はい、やっぱり S だったんで、みんなついたのは、今日もそのイメージで言ったんですけど、はい、今日は入ってくるのもいなかったし、はい、残りもいなかったという。あ、昨日釣り切ってやったぜみたいな。そうですね、まあ、違う場所とかもちょっと触ったんですけど、うん、基本的にはもうやっぱり、まあね、これだけの人たちが叩くと、出てこないんだなと。厳しいなと思いました、やっぱ、ウェインを聞いていても。はい、そんな感じでした。なるほどですね。いや、でも素晴らしいです、3位という順位は。そうですね、まあ、はい、昨日の段階で、まあ、一応暫定トップだったので、はい、まあ、今日の展開が、昨日ね、展開ができればなと思ったけど、そんなに甘くないことも分かってたんで、そうですね。で、まあ、結果的に9、今日もね、9時半ぐらい以降に1回も当たりなかったんですよ。はい。でもダメだなみたいな。なんかツイッター見てたら、こう、ポンポンポンと釣ってんなみたいな感じだったんですけど、そうなんで、ね、はい、しょうがないです。次に来たら頑張ります、はい。はい。おめでとうございます。第3位、川口選手でした。大きな拍手でございます。はい、久々ですね。久々ですね。しかも、あの、はい、ここも絡んでたんで、そうですね、ここに関してはもう10年ぐらい期間が空いちゃってるから、はい、ちょっとまあ、ドキドキするかなと思ったんだけど、あんましなくて、やっぱりここだからですね、勝てるわけじゃなかったからね。なるほどですね。はい。はい、まあ、それでも素晴らしいです。第2位、江口選手。はい。まあ、ちょっと、ウェイト発表させて。先にウェイト発表させて。はい。で、初日、3496g。2日目 5190g、 そして本日3日目が 1910g。 はいはい、はい、どんな感じで、まあはっきり言ってプランの時からあんま釣れてたわけではなかったんですよ。はい、で釣れてないけど、まあ なんかたまに豆とか釣れるし、はい、ポロポロ、まあいいのも味ったりなんか、はい、するけど、なんかこれといって決定打がないなと思いながら、はい、ただなんかいいのかなと思ったのはやっぱ中層で、はい、でそれでやってたのはジグヘッドワッキーです。はい、32分の1オンスのジグヘッドワッキー、本当はね、本当俺がもうずっと愛してやまない、好きで好きで仕方ない、うん、もう一つ見えませんか、はい、はい、あれがすげえ使いたくて、はい、なんですか、エコがないので、そうですね、まあ俺のフィーリングになんかどれが合うのかなっていうところで、はい、闇、闇、はい、はい、がまあ合うなっていうところでそれでやってました、はい、まあそれでまあ初日なんかがポロポロっと釣れるし、まあ一番でかい、初日一番でかいのはそれで釣れたんですけど、はい、まあなんか効率悪いっていうか。はい、まあ結局ね、ストレートワームでふわふわふわってやってて、水もそんなすごいクリアなわけじゃないし、はい、場所によっては結構濁ってるから、はい、これなんかパンチ足んないぞと、はいはい、で途中なんかカバーを持ってたんですよ、はい、でもなまあ釣れなくはないんですよ、あのチップとか、はい、まあ、それなりになんかねバンク打ってったりとか、はい、釣れるんだけどちょっとショアラインもしくはボトムで食うのちっちゃくて、はいはい、なんかなと思って、最近僕らの中でミノストと売ってる、はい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 、まあまあテキサスとかジグとかね、はい、まあ、あとは流儀なフットボールヘッドとかを、はい、中層でシェイクしながら、はい、スイングさせる釣りなんですけど、はい、カバー内側からある程度いいレンジかなと思ったところで、はい、パッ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 って、はい、シェイクしてあげるとヒュンってラインが一発走ったんですよ、はい、あれでもこれバスじゃねえのかなと思いながら続けたら、はい、そこから2連発 ぐらい初日まあ、はい、バイトあって、まあ、使ってたのが本当はね、バトルホークの 3.3 を使いたかったんですけど、はい、ちょっとね、球数がまだプロトタイプだったんで、はい、球数が足りずというところで、まあ、サイズ感的なところと、はい、あとちょっと一つ肝っぽいのが、はい、手が重たいワーム。なるほどですね。ホグ系の中でも手がちゃんと重たいやつで、はい、まあ、あの OSP さんのドライブビーバーはい、がまあサイズ感とまあ手の重さの感じとかいいなと思ったんで、はい、それでまあファッファッファッってやってて、はい、まあまあ初日はそんな感じで、なんかこれあるこっちの方がいいかもな的な、なんか効率もいいし、うん、まあまあ結構いい魚もまあそれだと、はい、まあ、まあこれの方がいいのかなと思って、まあ2日目、はい、でまあちょっとジグヘッドワッキーとかやったんですけど、なんかやっぱ豆とかなんですよね、はいはい、で、イッチとね途中であって、はい、まあちょっとある程度こういう水の色なんで、まあ、下流域はちょっと水きれいじゃないですか。うん、で、上の方は濁りすぎてるんだけど、そのちょうどいい、まあ、ささぎ濁りじゃないけど、はい、っていうところで、まあ、結果的に釣った場所ってなんだろうな。クリークだったんですよね。はい、全部クリークが絡むところ、下ってって、中流域の、クリークと、はい、あと、
なんだ、走るくなるフリークと、一番最下流のフリークと、はい、だったんだけど、まあ、2日目に一番キーとなったのは、その中流域。こっちから下っていって、あの S 字に入るとこにある。そうですね。うん、そこの辺のフリーク、はい。そこまだね、2日目までは、はい、フリークの奥のが水きれいで、はい、で、ちょっとメイン、ボディモード寄りになるとちょっと濁ってくるみたいな。はい、多分水中は多分、程よく笹濁りなのかな、みたいな。はい、で、ここで、その例のミノストをやったら、はい、一発で、まあ、1700とか、800に入って、あ、これおかしいぞ、みたいな、はい。これじゃねえかと思って、その、一つのくぼみなんですけど、はい、くぼみをずっとやってたら、そこでもう全部、まあ、今までと豆が入れ替わって。もうそれはもうラッシュみたいなもんなんですか？まあまあラッシュですね。もう1時間で5、6発バタバタバタみたいな。もうなんかやってると、その、キュン、キュン、100に一発ぐらいが、まあまあラッシュ。そのイメージ的には、こうテキサスを打つ、うん、打つ、どんぐらいのところに打ってるイメージですか？まあね、大体2メーター、3メーターぐらいからやり始めていって、はい、4メーター、場合によってちょっと深くいるみたいな、魚体見てると、チアイボールみたいなのが、はい、なんかそのポイントの塊が映るんで、はい、そのレンジが映るレンジですよね。はい、それをイメージしながら、その状況でそこまで落としていって、ファッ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 と、キューッと、キューッと、キューッと、中層をこう、スイミングさせる。うん、まあ、結果、それがこう、まあ、昨日までは効率は良かった。はい。まあ、5190っていうのはすごい上手ですよね。そうですね、いい上手でしたね。はい。ただ、今日に関してはそれが完全。はい。まあまあ、ちょっと晴れてきて、ね、後半になっていい感じかなって思うタイミングも、フェイトが浮き始めたんで、はい、あったんですけど、まあ、それは、今日は不発で、はい。まあ、ちょっと、ジグヘッドワッキーで、まあ、そういう、昨日まで、2日間、まあ、前2日間で釣ってきたところを、はい。やってて、これ、なんとか3匹取れたり。なるほどですね。でもやっぱりこう、本当にこの上位者みんなそうですけど、毎日やっぱ違う展開を追い求めていったっていう結果ですよね。いや、素晴らしいと思います。まあね、本当はここに立ちたかったですけど、まあ、全然、今回追う展開で、一回も順位落とさなかったから、まあいいかなと。ただまあね、フェイの皆さんが今日は、珍しいですね。最初はそう。たくさん来てもらって、そうですね。なんでまあちょっと恥ずかしい思いしたくてね、ここから降りちゃうとちょっと、悲しい感じだったんですけど、一応、私らには見とどまった。なるほどですね。はい、ジャンプアップできたんでよかったと思います。なるほどですね。はい。まあ、本来は勝者の特権なんですけども、はい、まあ、せっかく皆さん来てるし、なんか映像でも配信してくれるとのことなので、はいはいはい、なんか自由に、一言一発できますけど、はい、いかがされますか？一発ですよね。はい、あれですよね。僕がやってるね、動画、YouTube の動画の JB をね、よりもっとこう広めるために。そうですね。はい。はい、まあ、そんな動画を、まあ、見てくださる人はどんなにいるかわからないんですけどね。はい。JB の中で。はい。まあ、そのタイトルをちょっと一発言っていいですか？はい。じゃあ、いきます。ブーンポカンっていう本当はみんなここのないんですけどね。はい。はい。はい、動画やってます。はい、どうもすみません。江口さんでした。大きな拍手でお願いします。はい、はい、優勝の早野選手。はい、おめでとうございます。初優勝ですね。初優勝ですね。はい、6年かかりました。6年まあでも6年でそこ立てるんだったらいいんじゃないですか。ちょっと長かったですね。勝ちを求めてたもんね。いや、本当勝ちたくて、もう最近、先々週、霞ヶ浦の風船があって、はい、そこも勝てなくて準優勝だったんですよ、はい、もうこれ絶対勝ってやろうって、うん、もうかなりの気合で臨みましょう素晴らしいです、はい、ではちょっとウェイトの方を発表させてもらいます、はい、初日 4765g 2日目 5030g 最終日が 2306g、はい、でも初日2日目とやっぱトップに絡んでいくようなウェイトですね、はい、どんな感じで釣ってますか？基本的には、はい、ブリスポーンか、はい、ハンプリの魚に焦点を当てて、はい、サスペンドフィッシュを釣っていくっていうパターンですね、はいはい、どうしてもこうバンクで、ね、ボトムとかナイトリブメインってなると、はい、まあ、どうしても小さい魚が、はい、メインで釣れてサイズが選べない、はい、っていうのは、まあ、プラでは分かったんで、はい、基本はそういうサスペンドフィッシュを狙っていくっていう、はい、まあ、ちょっとリスキーだったんですけど、まあ、勝負の展開を選びました、はい、で初日はフライトがもう最後だったんですよ、はい、で、まあ、これスポーニングアナビの魚も結構いて見つけてたんで、はい、狙ってたんですけど、まあ、これ無理だなと、はい、で、まあ、最後だったしってことで、はい、引き波、はい、で、まあ、バンクにチップ状のゴミが寄るだろうという読みで、はい、
カバーの下、はい、竹とかのカバーの下とか浮き込みの下っていうのを徹底的に打ちながら釣り下っていきました。それは何で、竜は、カバーは結構本当バラバラなんですけど、こっちの肘側筋が濁ってたんで基本、まあ、カバー周りでベルトフェンスでやっていくっていう釣りで、竜は、カバーは、ドライブクローラーの 4.5 インチのスカッパロンっていうカラーで、はい、ウエイトは 1.8 グラム。なんかオフセット猫的な感じ。まあ、フィナさん、ハイブサさんも、はい、河村さんの、NSS フックパーフェクションっていうのもサイズが 1.0、はい、で、これ釣り方がすごい決まるで、はい、浮いてるんで、レンジ、浮いてるレンジっていうのも毎日変わるんですよ、はい、あの水深5メーターにある竹のもう水面直下に打ちたりとか、はい、3メーターに打ちたりとかするんで、はい、そういうところにこうふわーっと浮いてきて止まる魚を釣っていくんですけど、はい、釣り方が重要で、僕タラシェイクって呼んでるんですけど、何シェイク、タラシェイク、タラシェイク勝手に自分で呼んだだけなんですけど、はい、これ冬の間最近亀山でガイドしてて、うん、で冬、まあ、カバーやるときやるテクなんですけど、うん、左手で糸をリールから引き出しながらずっとシェイクしてるんですけど、うん、でバイトが出るレンジを左手で引き出した糸の長さで、うん、サスペンドしてるレンジを測る。へえ、ちょっとフッキングとかがラインスラックが出ちゃうんで、はい、デメリットもあるんですけど、はい、まあ、それでまずサスペンドレンジをその日のエリアとか、うん、各水質で探っていくと、うん、でまずレンジを決めて、で食わない魚を見るんですよ。ずっとこうシェイクして1分以上ワンキャスでかけるんですけど、1分間でそのレンジを落としていく、落としていってる。でレンジが上がったら、まあ、シェイクを止めたりとか、逆に上げてきたりとか、はい、リアクションでインパンって動かしたりとか、はい、結構あの時間かかるんですけど、それでクラッシュ食って、はい、で、まあ、他の人はテキサスとかリーダーレスダウンショットで流した後でも、はい、バイトが出る、うん、っていう釣りで下っていって、はい、まあ、初日ですね。初日のスタート、はい、いいね、勝者のトップ。で、下って、ゴミを打っていって、で、肘関節で、まあ、ポロポロと釣りながら、釣っていくうちに、はい、まあ、早々に、1200、300の魚と、はい、全部メスですね、はい、入って、で、まあ、でも本数がすごい釣れる感じではなかったんですよ、やっぱり。フリスポーンの魚で5本揃えるっていうのはもう知らんの技だなっていうのがあったんで、はい、まあ、これはキーパーも釣らないといけない。うん、ただ、濁ってるエリアだと、肘関節だと、あんまり釣り方が見つけれなかったんで、はい、支流の、稲尾、川筋って言うんですけど、はい、あっちの方に行きまして、でそのサスペンドフィッシュをライトリグでも釣っていこうってことで、はい、何パターンかあって、はい、まず、ゲイビーさんの5インチプロセルコ、はい、ちょっと水押しが欲しかったんで、はい、前あの川口さんの立ち上げてたカットして、でレーダーがこうに沿ってバカバカバカって、カットって鉄をカット、あ、頭頭ちょっと短くしたかったんで、はいはい、まあ、1センチ半ぐらい切って、うん、で、ウエートは32分の1オンスのレベリング、はい、で、まあ、シェイクしながら吸わせていく、はい、食わなかったら次は、ジャッカルの闇をノーシンカーで落としていく、はい、で、それで食わなかったらようやく竹のインサイドに入ってカバーを打つ、はいはい、これで、あの丁寧に丁寧に、場所があんまりいい場所ないんですよ、この湖、うん、カバーでで、打っていって、稲尾川筋の、入って右手に竹のレーダーがあるんですけど、はいはいはい、その、そうですね、はい、その内側でまたカバー猫で、それ結構でかくて1700だったんですけど、はい、で、キッカーが入って、はい、で、釣り上がっていって、まあ、初日は比較的よく釣れて、最上流は釣り上がって上流で、まあ、もう一匹800ぐらいのが入って、はい、サロウェイトっていう感じですね、はい、で、2日目が正直もう気なんでした。まあ、でもウエイトの方を見ると2日目の方がウエイトは出てますから、はいはい、その気温はどんな感じだったんですか。はい、2日目は冷たい雨が降ったじゃないですか、はい、初日ずっと冷たい雨が降ってて、はい、で朝ボートをここで下ろしたら、はい、水温が14度とかあったんですよね、はい、これはちょっとこっちの筋きついかなっていう、はい、先入観固定概念が生まれて、はい、早々にその岩場筋に、流入量も少ないんで、濁りも少ないかなっていう頭で行ったんですけど、はい、まあ釣れなくて、9時半までゼロ、はい、これ、ここだなと、はい、今回の試合の、ターニングポイントはこの2日目の
ここだなっていうことで、一回全域にバーッて走ったんですよ。はい、エンジンが入って、水質とか、クリアップしてる具合とかを、まず着上でやってたのね。そうそう、何を走り回ってんだ、さっきからって思う。2日目は多分、3回ぐらい上流と下流を走り回って、その水質の回復するスピードとか、どこがちょっと水質が澄んできてるかとかっていうのをまずチェックする。で、2日目すごく寒かったんですよね、風も強いし。で、パッと頭に浮かんだのは、スピナベット。スピナベット。で、よくあの、霞とかでも冷え込んだ時に、シャワーに刺したプリマですが、スピナベットで、まあ、ブレードのフラッシングで、リアクションで釣るっていう釣りをよく最近やってて、これもしかしたら、効くんじゃないか。一番プリプラでも、もう、釣れてたんですけど、まあ、ほぼキーパーしか釣れないっていう状況だったんですよ。じゃあ、これをちょっと一回、ね、二度ってローライトで仕上げてみようってことで、ただ、メインは、ジャッカルのメディス。8分の3オスと2分の1オスを、まあ、レンジとか、表層を引くのか、冠水植物、3メーターにある冠水植物のトップを引くのかとか、まあ、そういう顔を変えていったんですけど、ちょっとメディスだけだと、水質がすごかったですよね、そうね。めちゃくちゃもうボディウォーターもコーヒー牛乳みたいに濁りで、で、笹濁りだって、クリクラクに行くとちょい濁りっていう感じで、3タイプ使われました。ボディウォーターは D ゾーン。で、クリーク最奥までの中間はメディス、はい。で、一番最奥は、エコハイピッチャー、8分の3オスのダブルイロン。この3タイプを、使い分け、水質で使い分けて、バスを引っ張り出そうっていう、そういう作戦をやっていって、はい、そこがバーってラッシュがかかって、はい、中流の、細くなる橋あると思うんですけど、はいはいはい、そこから、まあ、各クリークと、ベンドしてる内側でちょっと、なるようなバンク、はい、傾斜の上かな、ナララバンクのインサイド、はい、まあ、逆エンドって言われるような地形で、ちょっと澄んでるようなところを見つけていって、でその水に刺してる、ボリのメスっていうのを釣るっていうパターンだったんですけど、はい、でそれで開始早々、そのエビスさんがラッシュがかかったっていう、はい、スロープ下流の、クリークで、はい、メディスの、はい、2分の1を、はい、で、水深3メーターぐらいなんですけど、はい、クリークの真ん中にちょっと冠水植物みたいなのが沈んでるんですよ。うん、で多分まあみんなバンカー流して終わると思うんですけど、こういうところについてんじゃないかなと思って、バンカー投げて、で、真ん中スローローしたら、1000万ぐらいは、ボンってきて、来てるなと思って、あれ中層なんですよ、全部。中層をまあ横方向にどうスピードで引っ張ってくるか。で、それでまあ、どんどん釣り上がってきて、もう各クリークで、まあ、あとはオスだったんですけど、スピナーレートで揃って、よしと。とりあえずリミッター揃ったぞっていうところで入ったのが、上流域の、このスローエリア抜けてすぐ左手の竹の、木のレーダウン。で、レーダウンもレーダウンで、ちょっとごちゃごちゃっとしてる。なんていうんですかね。クリスマスツリーみたいな木があるじゃないですか。あれの内側がなんかクリアに見えたんですよ、水が。で、よくあの、河口湖とかの、ミードレイクってターンオーバーすると内側水クリアで刺すじゃないですか、魚。もしかしたらそういうとこ刺してんじゃないかなって、プッってなったら、また1000枚ぐらいが来て、これだなと。一匹一匹行くと最終日までいつたどり着くか分かんなくなる、そうですね。分かんなくなる。あとはまあ、各エリアで最後に帰着クリアに、それで4キロ前半ぐらいだったんですけど、最後に市村さんの隣に帰着間際に入れてもらって、指でスピナーを投げて、向こうにピュッと投げたら、まだキラッとずれて、やってたね、5キロと。やってたね。でもそれも結構ストーリーがあって、1、2回投げたんですよ。ここまたストーリーだったんですよ。1、2回投げて、食わなかったんですよ、レコーディングなどで。で、薄い色しか、プロセンコとか持ってなくて、ブラックの色投げたいなと思って。まあ、すっごい抹茶茶だった。そうですね。で、エコスワンプのブラックに変えたら1投目ですよ。で、もう希釈。もう剣を仰いでる。いやもう、これ、やっぱり、やっぱり、サインされてるなって。で、まあ、今日は、はい、今日の話なんですけど、はい、もうささっと。今日は全くないでしょ。今日はウェイト的に2300なんで、ささっとで大丈夫だと思う。スピナーで釣れないし、カバーを打っても釣れないし。ダメだなと、まあ、正直ここを折れかけたんですけど、まあ、リリースフィッシュでもいいか、とりあえず、できればいいか、まず上にしようということで、一旦戻ってきて、はい、まあ、1本、7円ぐらい釣って、
で、あとカバー打っていったんですけども、全く釣れなくて今日は。刺してこないですよね、風と。気温も上がらなかったし、はい。で、浅い方のカバー打ってたら、こう、オスっぽいバイトだったんです。はい、これ、もしかして刺してんのかなと思ったのが、このスローエリア抜けて2、300メーターぐらいの数字、はいはい。そこはすごい魚が刺してんのかなってことで、はい、まあ、オスでもいいから、ウェイトを重くして、とりあえずリミットメイクしようってことで、なんとか12時過ぎぐらいにリミットメイクできて、はい、で、肩を落ちたんですけど、まあ、だらしたりとかで、ね、何もいいことなく、もうこれ、絶対、2回はミスったんですよ、前回は。もうこれダメだなと。もう、涙が止まらなくなって、しなくてその間に、もうこれ絶対負けたくなって、あんな気合い入れてたの何だったんだよと思って、なんかちょっと嫌になって、泣きながらめちゃくちゃ、もう涙出ないです、俺。ここに取っとかないとね、そうなんですよ。めちゃくちゃ、まあ、まさかの、ノーウェイトで勝てたっていう感じでした。いやでも素晴らしいです、はい、3日間本当に、まあ、その状況を読む力っていうのが一番ある選手が今回は勝つんじゃないかってみんなが言っていたので、はい、まあ、一番読んでホームウェイトを出したんだと思います、はい、一応最後一言も言えますけど、まあまあロングトークだったけど、はい、もちろんやってもらうよね言いますよね。あ、もちろん、はい、いらっしゃいます、はい、視聴者の同点で最後一言皆さんに、はい、はい、またプロジェクトがあって今年の、6年目になるんですけど、まあ、なかなかこう勝ちに絡む試合っていうのが、まあ、3日があるんでできなくて、はい、ただ最近はまあすごいいろんな諸先輩方とか、いろいろ刺激をくれる、後輩のおかげで、まあ、また一つ自分が、まあ、最近生まれ変わってきたかなっていう感覚があって、本当感謝します。またさ、なかなか結果出ない中、サポートしていただいている、スポンサーの、島野様、ジャッカル様、モーターガイ様、本当にありがとうございます。で、最後になるんですけども、これの村田もすごく大好きで、自分前回、予想打ちして試合 で、はい、で応援スタッフの方々と、まあ、なんで記憶がなくなるぐらい飲んだんですよ。で、まあ、そんな方、応援スタッフの方々も朝早くから、はい、毎日交通整理とかやってくれて、はい、今日どうだったとかいろいろ近況も聞いてくれて、最高にこう何ですか、ファミリー感のある中で、はい、初優勝っていうのを挙げれて、はい、よかったなって思います。まあ、本当の裏もすごく素敵なフィールドですごくバスも釣れるし、おかっぱりからやる場所も結構あるし、本当にすごい素敵なフィールドだと思いますんで、今後ノブラノブっていうフィールドを、まあ、広げていけたらなと思います。本当にありがとうございました。はい、本日は本日の選手、川内選手をお願いします。